2020シーズンのプレナスなでしこリーグは新型コロナウイルス感染拡大防止の対策を取りながら観客を入れての開催となっています。なでしこリーグ公式 YouTube チャンネルでは一部リーグの全試合を生中継で配信いたします。埼玉県埼玉市にあります浦和駒場スタジアムです。この時間は2020プレナスなでしこリーグ一部第3節浦和レッドダイヤモンズレディース対日テレ東京ヴェルディベレーザの一戦をお送りします。実況柴崎宏でお送りいたします。なおこの試合は YouTube 配信している関係で音楽著作権に配慮するためキックオフ直前まで音声をオフにして対応させていただきます。なおハーフタイムも同様の対応になりますのでどうぞご了承ください。今シーズン2連勝と好調な滑り出しを見せた両チーム、昨シーズンの1位と2位の全勝対決はシーズン序盤とはいえ今後を占う大一番となりそうです。今日は赤と白のユニフォームの浦和レッズレディース、今シーズン3試合目にして初めてのホームゲームということになりました。第1節はジェフユナイテッド市原千葉レディースを4-2、そして第2節アルビレックス新潟レディースを3-2でいずれもアウェーで破りました。特にアルビレックス新潟レディースとの試合では0-2からの大逆転勝ちということになりました。点の取り合いを制して、2連勝というこちら浦和レッズレディースです。対しますエンド左サイドになりました緑色のユニフォーム、おなじみ日テレ東京ヴェルディベレーザ、第1節はホームで野島ステラ神奈川相模原を1-0、もう試合終了直前引き分けかと思われたんですが土光の決勝ゴールが決まりました。そして第2節はアウェイマイナビベガルタ仙台レディースを植木の2ゴールで2-0と破りました。こちらも2連勝、攻撃陣好調の浦和レッズレディースと2試合無失点の日テレ東京ヴェルディベレーザの、2連勝ながら試合内容交代賞の両チームの対戦ということになりました。試合の方が始まります。エンド左日テレ東京ヴェルディベレーザ、そして右に浦和レッズレディース。今ちょうど試合開始午後5時、日テレ東京ヴェルディベレーザのキックオフで試合前半の45分が始まりました。上空はもう青空が広がっています。やや風が強く吹いている感じの浦和駒場スタジアムです。今シーズンこの第3節からファンの皆様そしてサポーターの皆様を入れての試合ということになります。ハーフウェイまでパスで戻してきましたがここは3番の村松、ボールが外に出ています。大きな声は出せません。スタンドからは代わりに大きな拍手が送られています。ヘディングは柴田、中盤での争いになります。ここからパスをつなげていけるかどうか、一旦戻す最終ラインです。どこを左へ有吉、さらに左、ここは遠藤がいますか。では両チームのスタッフメンバーをご紹介していきましょう。まずは浦和レッズレディースです。1番ゴールキーパー池田咲子、ディフェンダーは7番高橋花、2番長船香奈、3番に南萌香、4番に佐々木真由、ミッドフィルダーは6番栗島あかり、18番キャプテンの柴田花江、19番は今シーズン初スタメン塩越柚穂です。そして16番に水谷優輝、8番に直本光、フォワードは9番の菅沢優香、監督は森英治監督です。一方の日テレ東京ヴェルディベレーザのスターティングメンバーです。1番ゴールキーパーは山下彩香、ディフェンダーは2番キャプテン清水梨沙、3番に村松智子、4番に土光真世、6番に有吉沙織、ミッドフィルダーは14番長谷川由衣、5番に宮川麻人、8番に三浦成美、18番に遠藤純、フォワードは11番小林理香子、9番に植木理子、監督は永田雅人監督。ヘディングでの争いになります。攻めていこうという浦和レッズレディース、こぼれたところ左に展開するシュートを打ってきました。最後は佐々木のシュートが左足、この4番の佐々木、メインスタンドからは大きな拍手が沸き起こっています。ここはゴールキックに変わりました。今日はただ上空少し風が強く
吹いています。まあ、少しと言いますかちょっと強く吹いてますね。現在はバックスタンドからホームスタンド方向、メインスタンド方向に風が吹いています。これが風向きが左から右の方向に変わるという時間帯もあります。ゴールキーパーは左足、日テレ東京ベレーザ、日テレ東京ヴェルディベレーザの今ゴールキーパーの山下、最終ラインまでボールが転がってくる。ここは一旦ゴールキーパーへ、清水がプレッシャーをかけてきます。ハイプレス、キーパーの池田、縦へボールを出す。ここに村松、左へ、ちょうど今センターサークルのところプレッシャーをかけに行こうというところ、相手のパスミスを誘った。浦和レッズレディース中盤、ここでボールを立つ、そして左サイドへ流れていく。ここは直本、ゴール前には菅沢がいるが、いいボール、低いボール、そのまま抜けていく。外にはここは出そうにありません。追いつきます。いや、スローになりますか、失礼。立ち上がりいい形が左から生まれています。浦和レッズレディース、2連勝同士の直接対決。少し時間をかけならキーパー山下、バックスタンド方向、パスがつながる小林、そして縦抜けるボール、スルーパス、ちょっと長すぎました。キーパーの池田、追いかけていったのは前にいる植木でした。植木も2ゴールと、まずはフォワードとして得点を取っています。水谷、さらに外へ、グランドのボール、抜けていきました。最後詰めていたのは19番の塩越、右からグラウンダーのゴール前へのクロスボール、わずかに合いませんでした。三浦、右へ、新キャプテンの清水梨沙、ここはプレッシャーをかけていく。浦和レッズレディース、ボールを取るとチャンスですが、自分たちのボールにしました。高いところからの守りのプレッシャーを与えました。佐々木のスローイン、まだピッチ上いっぱいに日差しが照りつけています。キャプテンの柴田、後ろへ戻す、このボールは大きすぎる。この時間帯は少し浦和レッズレディースの方が押し込んでいる形になっています。深いところからのスローイン、ここも前からプッシャーをかけに行きました。9番の菅沢か、佐々木、このボールを奪う長谷川、縦、しかしこの辺りは早い潰しに、浦和レッズレディース南、キーパーちょっとこのボールがどうだ、危ないぞ、追いつけるか、あるいはゴールライン割っていきます。ちょっと今のバックパスはヒヤッとしました。浦和レッズレディース、コーナーキックになりました。ヒヤッとしたこのメインスタンド、浦和レッズレディースのサポーターの皆さんです。コーナーキックになります。1本目、日テレ東京ヴェルディベレーザ、左足の遠藤です。ゴール前に緑色のユニフォーム、浦和レッズレディースは菅沢も下がっています。とニアサイドクリアしていきました。小林のスローイン、このあたりまた早いチェックが出ています。後ろへ戻す、ここに清水、村松、塩越がチェックに行きますが、このボールは浦和レッズレディースは前に出しただけ。清水から前へ、
三浦、ここはキーパーまで戻すか村松。縦長いボールを入れてきました。一気にゴール前まで行く。ピョッとこれも頭でおさふね返していきました。バックパス。両チームともにとにかくプレッシャーをかけています。柴田からまたおさふね。ここに塩越、三浦がチェックに行きました。なかなか投げるところがありません。有吉、遠藤です。遠藤粘る、パスがつながる逆サイドへ。ここに村松か、縦へ、ここに入れてきます。サビのボール、そして縦へ行きますが落ち着いています。まあ、このあたりは試合が始まって序盤9分が経過したところ、立ち上がりは浦和レッズレディースが日テレ東京ヴェルディベレーザのゴール前まで行くというシーンがありましたが、ちょっとパスミスがあってからは日テレ東京ヴェルディベレーザの方がパスを回してペースを握りかけています。清水、戻して長谷川か、ゴール前に上げてくるシュート。いや、キーパーがここはしっかり取った。今最後は小林でしょうか、滑り込んでいきました。キーパー池田がしっかりキャッチ。これまたいい形を作りました、日テレ東京ヴェルディベレーザ。高いところからボールを取って、そして右へ展開する。このあたりはペナルティーエリアの中に入っていますが、スライディング。いや、このあたりはよく守りました。しかしまだ攻める。長谷川唯抜けていく、そしてクロスボールを上げてきました。このあたりはしかしキープ力があります、長谷川唯。クロスボールはただゴールキーパー池田がキャッチ。また流れを自分たちの方にちょっと戻したいところですが、浦和レッズレディース、このフィードは届かない。倒されたがホイッスル、あ、今ホイッスルが吹かれました。この試合は主審が金松春奈さんです。副審は上田千尋さん、高橋和夫さん、第4の審判員は小関博之さんで行われています。村松から右へ、ここに三浦、縦へボールを出す。キーパーが、このボールは流れていきました。ゴールキックに変わります。第2節まで2連勝、勝ち点6、まだ今シーズン負けなし。両チームの激突、昨シーズンはリーグ戦は1勝1敗でした。まあ、浦和レッズレディースは去年今ご紹介してましたようにリーグ戦は1勝1敗、その前は2016年から17年18年と3シーズン1つ引き分けはありましたが、日テレ東京ヴェルディベレアゼに勝てませんでした。去年は久々の勝利をリーグ戦で挙げています。ただしリーグカップでは準決勝、皇后杯では決勝でこの日テレ東京ヴェルディベレーザが浦和レッズレディースを破っています。縦の長いボールがキーパー出る、外に出る、山下小さくクリア、これがパスになってつながるか。長谷川、ここまた長いパスでチャンスを作ってきました浦和レッズレディース。村松、三浦、ここは後ろに戻さざるを得ない感じ。そしてセンターバックの土光です。縦裏を狙うパス、遠藤が走っていく。
キーパー池田、ここからパスをつなげていこうという浦和レッズレディースです。ここまでは浦和レッズレディースの前にことごとく立ちはだかってきたのが日テレ東京ヴェルディベレーザ。今シーズンからチーム名が新しくなりました。そしてチームから主力選手が抜けた、その穴を層の厚さでどう埋めていくか。リーグ5連覇中の日テレ東京ヴェルディベレーザ、6連覇に挑んでいますが、ここは抜けてシュートを打ってきました。どうだ。いや、いいシュート、積極的に。この塩越、今日は初めての今シーズンスタメン。塩越は第2節、まあ、前節ですが、アルビレックス新潟レディースとの試合ではゴールも決めています。山下からつなげていこうというところ、宮川に対して水谷がチェックに行く。そしてボールを奪う、ゆずこしか、塩越、さらに外へクロスボールがゴール前に上がる。菅沢には届きませんでした。まだ水谷が絡んできます。ここは有吉のクリア。また徐々にいい形になってきました浦和レッズレディースです。攻めていく柴田、細かいところでの争いですが、ボールを取った高橋か、かわして切り返して高橋がドリブルか、飛び込んでいく。しかしここはどこの対応。ここから遠藤、つなげてはいけませんでした。ボールは浦和レッズレディース。放り込んでくる菅沢、空中戦中戦を打ったシュート。いや、この辺りは強い。キーパー山下もよく取りました。今村松の対応、しかしさすがに今シーズンここまで2試合で4得点。菅沢優衣香です。前には行かせませんでした佐々木。パスがここはカットする柴田。栗島立て出して横に行って、この直本、そして栗島ゴール前、菅沢一人だけ。さあディフェンスラインからパスを立て出す。ここは一人植木が残っていましたが繋がらない。この時間帯は浦和レッズレディースがちょっと攻め込んでいる感じ、試合の流れがあっち行ったりこっち行ったりという感じの前半の序盤戦。センターバック村松、前にはややスペースがあります。長谷川には2人マークに行く。そして足で当てて水谷、わあ後ろから、いい今のは三浦の守り。そして三浦立てボールを出す、つながればチャンスになりますが、左からシュート打ってくる遠藤か、あ右へ外れていきました。これまた1本のパスでフィニッシュまで持っていきました日テレ東京ヴェルディベレーザ。この辺りは決定力があります。南、佐々木、清水も上がってきています。そして粘って、コーナーキック、ゴールキックですか。
ここはゴールキック。ようやくスタンドに来て生で選手たちのプレーを直に見ることができているサポーターから拍手が沸き起こりました。ここは外にボールが出ています。水谷縦、ここはちょっとタイミング合いませんでした。清水戻す、ここは菅沢がチェックに行く。ここの縦ですが、ちょっと走っている選手がいませんでした。浦和レッズレディース、今日は村松とそれからどこセンターバックの2人、左に有吉、右に清水。ここは落とす、宮川からパスが出るか、ここで通るといえばというところですが、ボール奪う、植木かな、この辺り右に展開。いや、このボールが流れていきました。最後にはしかし浦和レッズレディースの選手に当たっています。スローイン、ゴール前には緑のユニフォーム1人だけ。裏へパスを出していきました。長谷川優衣、前に菅沢、菅沢で収まる、外にボールが出ています。スローイン、ちょっと悔しがりました三浦です。今度は日テレ、東京ヴェルディベレーザボール。三浦、そして長谷川、宮川、こぼれたボール、縦へボールを出します。逆サイド走っていく、しかし高橋のディフェンス。池田から高橋、右サイドバックの高橋花、そして塩越、この辺りは三浦でしょうか、うまくかわしていきました。縦へのボール、どこが絡んでいきます。キャプテンの柴田、菅沢ワンタッチ右へ。ここに菅沢がボールが当たる。ゴール前にはしかしまだ直本一人だけ。サイドを変えてきました。右、攻撃のある、攻撃力のある柴田、清水ですか、ドリブルでここは持っていく、チャンスなる、1対1か、シュート打ってくる、ポストの左、これまた大きなチャンスを迎えました。最後は植木、日テレ東京ヴェルディベレーザ、清水からのスルーパスでした。前節2得点を挙げました植木理子。ここはこぼれた、菅沢、もう長船に対して厳しい、小林のチェック、出しどころがありません。塩越、縦ボールを出す、ここに長谷川、ちょっとトラップできない。前半の22分が経過しています。まあ、両チームチャンスを作りながらもまだ得点はありません。この縦のパス、菅沢やっぱりターゲットになりますが、ホイッスル、ここは
浦和レッズレディースの方にファールがありました。蹴るのは遠藤ですが、有吉、水谷がかなり前の方で浦和レッズレディースは狙っていました。ヘディングでの争い、長船とそして小林、そのまま外にボールが出たようです。宮川の激しい守り、当たってきましたが、長いドリブルで持ってきます。倒されましたがホイッスルなし。ただ清水フォローしています。清水がチャンスを作ろうというところ、攻め込んでいきました浦和レッズレディース。スローイン、宮川から縦、いやこの辺りはよくボールを取りました。突破していこうという高橋花です。有吉に絡んでいくのは水谷、前へ運ばせませんでした。ここでまたボールを奪う、ディフェンスラインの佐々木、そして高橋、前に直本か、ああ旗が上がりました。オフサイド、わずかに前に出ていました。浦和レッズレディース8番の直本光、ここで飲水タイムになります。前半の25分が経過したところで飲水タイムが取られます。非常にこの風が強い中でのゲームになっています。浦和レッドダイヤモンズレディースと日テレ東京ヴェルディベレーザ、共に連勝して直接再起という大一番を迎えています。特に浦和レッズレディースの方としてはホーム初戦ということです。サポーターの大きな声は聞こえませんが、代わりに励ますような手拍子、拍手、浦和レッズレディースの選手たちを後押しします。対します日テレ東京ヴェルディベレーザ、こちらの方も攻撃力のある浦和レッズレディースに対してしっかり守っています。ここまでは一進一退の攻防というような試合内容です。どういう形で試合が動くか、依然としてバックスタンドからメインスタンド方向への強い風、笛が吹かれました。主審の金松さん、今試合再開、どこから有吉、そして左の遠藤です。遠藤のこの縦のパス抜けていく、そのままボールはゴールキーパーです。
うまくこの辺りはしかし抜けていく。ここはボールへの競争になりましたが、どこ三浦前の方に3人ぐらいプレッシャーをかけていこうという浦和レッズレディース。そこをパスを通していきます。そして長谷川、後ろから佐々木がすごい勢いでボールを奪いに行きました。この辺りは長谷川、左へ高橋です。栗島、ここはホイッスルが吹かれました。塩越のファールです。キーパーへ戻すというシーンも何回も見えています。日テレ東京ヴェルディベレーザ、このボール縦へ走り出そうというところ。清水、柴田、そしてパスをつないでいく水谷、左に展開する。これはいい形になりました。浦和レッズレディース、ゴール前には菅沢がいる。今左から直本、クロスボール、逆サイドにも塩越だったでしょうか、いたんですが取らず。ここでボールを取るとチャンスになりました。水谷にシュートを打ってくる。いやしかしすかさず右足でシュートを打ってきました。16番の水谷です。まあ少しでもチャンスがあれば打っていこうという気持ちです。山下の蹴るボール、さあエンドですが、もう体を張って縦へボールを出させません。浦和レッズレディースです。水谷、パスがつながる。直本、ここは抜けていく。チャンスであるだ。ゴール前2人、クロスボールが上がる。遠いサイド、ライナー性、いいボールでしたが誰も触ることができません。そのまま外にボールが出ていきました。これも右サイドからチャンスを作ってきました。浦和レッズレディースです。メインスタンドからサポーター大きな拍手。佐々木です。リモートマッチの時にはなかったこの拍手、選手たちにはどう聞こえているんでしょうか。ここでコーナーキックをうまく取りました。セットプレーのチャンス。前半の31分が経過したところです。直本がボールを蹴ります。日テレ東京ヴェルディベレーザは全部の選手がペナルティーエリアの中に戻りました。円陣を組んでいます。高橋、それから菅沢、4人ディフェンスラインから南も上がってきています。そして長船、もう一度ここで塩越、クロスボール跳ね返す。そして栗島、ゴール前おもしろいところに上げていきましたが、勇気を持ってここはキーパー山下飛び出しました。清水、いやこの辺りは本当に浦和レッズレディースの守りの出足鋭い。とこうドリブル長くなったところをすかさず奪いに行こうというところでした。この辺りもちょっとボールコントロールを乱して、そして菅沢、今左から水谷がシュートを打ってくる。菅沢の素晴らしいシュート、枠に飛んでいましたがキーパー山下キャッチ。ここまで4得点という菅沢優衣香、2試合連続2得点ずつ頼れる浦和レッズレディースのエースです。
なかなか前にボールを運べなくなってきた感じの日テレ東京ヴェルディベレーザ。有吉立て、小林、外の遠藤へ。これまた縦へボールを出す菅沢を走らせるところですが、ボールを奪ってどうだ、チャンスになる、シュートを打ってくる、キーパー弾いた、もう一回弾いた、そして後ろから高橋か、なんとかピンチをしないだ、日テレ東京ヴェルディベレーザ、鋭い攻撃、8番直本、しかしキーパーの山下もいいセーブを見せました。直本と有吉戻して、高いボールちょっと風に流されるか。山下のフィールドですが、ここは逆にん、ただ清水、ボランチ三浦、左へ有吉、さらに外に遠藤が開いていますが、縦小林が走ろうというところ、その小林のスルーパス、どんどんハイプレスを仕掛けてきます、浦和レッズレディース。植木を走らせますが、このボールもちょっと長すぎたか。前に出てきていますキーパー山下、狙っている、この辺り村松前へ、いやヘディングでちょっと悔しそうな感じでした、8番の直本、後ろから植木が下がってきています、ここに三浦、宮川、高これも山下へ、ほとんどこう出しどころがないという感じ、日テレ東京ヴェルディベレーザ、植木へのボールも通りません。ただここで宮川、もう一度この最終ラインに戻ってきました、浦和レッズレディースの森監督がずっとこのベンチの前、ピッチに一番近いところまで出てきて選手に指示を与えているようですが、ワンタッチ、塩越、ワンツーパスですが、ここは高橋には通らない。この辺りはもう完全に浦和レッズレディースの方がペースを握っています。ようやくキーパー、コア池田へ、このボールを奪うことはできない、奪いました。ここで栗島、外へ塩越、うまくかわした、この辺りはテクニックがあります、ドリブルで中に行く、そしてゴール前へ、キーパー山下、ここはパスミスを誘いました、これもチャンスになりそうですが、浦和レッズレディース、高橋、突破力がある高橋ですが、ここはまだ後ろから長船、そして菅沢ですが、
後ろからうまい子が守りを見せました植木ですか。そして清水、ここからどうやって前へ運んでいくのか。この長谷川優衣にもプレーをさせません。あとこのちょっとこの辺りトラップが長くなって水谷がボールを奪いました。塩越、菅沢ゴール前一人だけ上がっていくのを待っていく塩越ですが、一人自分で二人で止めに行こうというところですが一旦戻す栗島、深いところまでえぐってきました。今低いボールのクロスですがここはコーナーキックを取りました。分厚い攻めを見せました浦和レッズレディースです。右のコーナーキック、ここは直本が蹴りに行きそうです。また最終ラインから長船、南、それから高橋というところが上がってきました。ゴール前3人です。ペナルティーアークのところにいます。まあ、高橋が169センチ、長船170センチ、南172センチ、この辺りは高さがあります。キッカー直本、ここはどういうボールを蹴ってくるか。ゴール前上がる、フォローしています柴田。もう一度逆サイド、そしてボレーシュートを打ってきましたが最後は水谷か。積極的にシュートを打ってきている感のある水谷勇気です。攻めている時間帯で点が欲しい浦和レッズレディースですが、日テレ東京ヴェルディベレーザの方も固い守り、まだ今シーズン無失点。空いている選手を見つけて、ここで長谷川か。攻撃陣選手がなかなかこう前を向かせてくれません。遠藤、宮川、この辺りのチェックをかわしてパスをつないでいきます。ここに抜けていくのは遠藤、有吉、ダイレクトパス、長谷川から村松、サイドを変えてきました。三浦からあっとこわっ、もう一度しかし三浦に戻ってきた。一人かわして村松、パスがつながる、ボールがこぼれて清水、そして小林、小林スピードがある、後ろへ戻すところがタイミングがわずかに微妙にずれたか。清水へのヒールでのバックパスだったような感じでしたが、縦ここは押してファール。いやしかしこの辺りはマイボールにしました菅沢優衣か。チームにとっては非常に助かるプレーです。自分たちのボールにしました。少しゴール前まで押し込まれていました。久々の逆にチャンスを迎えていました日テレ東京ヴェルディベレーザ。まもなく時計は前半の42分になろうとしています。まだ両チーム得点がありませんが、いい形で抜けていこうというし水谷、いやここは2人がかりで奪いますが、もう一度奪い返した直本、左足でゴール前だ菅沢か。いやそうですね、菅沢ですがヘディングまだ後方、ボールは生きています。塩越と有吉の攻防でした。
最後は柴田がボールを持っていましたが、相手ボールから自分たちのスローイン、そして高橋、有吉をかわそうというところ、高橋2人がかり抜いていこうという今ここでホイッスル。いや、7番の高橋花もこの試合突破力を見せています。素早くリスタート、長いボールを蹴ってきました山下。ただここは植木にはつながらない。3番の南もしっかりとマークしています。生かしています。菅沢、いい、これパスがつながる。いや、直本だったんですがよく戻りました。どこ、菅沢のゴールを線にしてのパスでしたが、山下から長いフィード、塩越と遠藤のヘディングでの競り合い。三浦がここまで下がっています。前線の動き出しはどうか。村松、もう前半も時間が45分に近づいてきました。さあ三浦から縦へ、植木ですがここは収まりません。今45分です、前半です。アディショナルタイムは1分という表示、1分台というアディショナルタイム。ここは三浦か、ボール取るチャンスになるか。縦、いや、しかしこの辺りはディフェンスもしっかりしています浦和レッズレディース。相手のボールを取る水谷、前半終了間際このチャンスを生かせるか。直本、そしてここで塩越、グランダのボールですがつながらない。なんとかボールは外に出した形。いや、押され加減の日テレ東京ヴェルディベレーザ、もう必死に守るという前半です。まだワンプレーありますか。外に出ています。ここでホイッスルが吹かれました。前半が終了しました。とにかく前半は浦和レッズレディースが非常に流れをつかんで攻めていたような感じの展開でしたが、結局0対0でハーフタイムに入りました。
2020プレナスなでしこリーグ一部第3節、浦和レッズレディースと日テレ東京ヴェルディベレーザ、前半が終わって0対0、後半が始まります。今度はサイドが変わって左にホームの浦和レッズレディース、そしてサイド右には緑色のユニフォームの日テレ東京ヴェルディベレーザ。選手の交代なんですが、今確認できただけで浦和レッズレディースの方が1人、8番の直本に代わりまして11番の清家紀子が入ってきました。また選手交代確認できたらお伝えしたいと思います。まずは選手1人清家を入れてきました。浦和レッズレディース森監督、後半戦、今度は浦和レッズレディースのキックオフで後半が始まりました。もう4基の照明灯には火が入っています。まだ上空はしかし明るさ十分、ピッチ上はただしもう今太陽の日差しはありません。1人変わりました。どうやら選手交代はその浦和の1人だけ、直本に代わって清家が入ったというところです。ハーフタイムでの選手交代ということになりました。ではサブのメンバーもご紹介しておきましょうか。浦和の方は27番ゴールキーパー福田しおり、それから5番ディフェンスの乗松瑠香、12番の上野咲、13番の長島玲奈、ミッドフィルダーは17番の遠藤優、フォワード10番の安藤小杖と入っています。塩越オーバーラップしていくのは後半入ってきました。清家11番です。日テレ東京ヴェルディベレーザのサブのメンバーです。21番がゴールキーパーの黒沢彩乃、ディフェンダーは13番松田志乃、23番原井吹、ミッドフィルダー7番に中里優、17番の菅野音、フォワードは15番の宮沢ひなた、24番の木下桃香というのが日テレ東京ヴェルディベレーザのサブのメンバーです。こちらの方は前半と選手交代はありません。前半はとにかく攻め込んでいました。点を取りに行こうという気持ちが出ていました浦和レッズレディース。なんとかそれを守りきったという形で日テレ東京ヴェルディベレーザ0対0で後半、村松、さて後半は一体どういう展開になるかというところですが、どこです。三浦が持っていく右サイド、ちょっと選手が出ていますが、ここはパスをカットする。浦和レッズレディースです。佐々木、追いつくのは村松、しかしこの前へ出したボール奪ったのは浦和レッズレディース水谷。ゴール前には高橋も上がってきています。菅沢もいる。その菅沢がどうでしょう、後ろへ戻す、シュートまでは持っていけない。左足のシュートを打ってきましたが、ここは宮川、まだ攻めています。佐々木、外にボールが出ています。後半の立ち上がりも攻め込んでいるという状況の浦和レッズレディースです。ここはどうでしょう、かなり深いところまで来ました。スローイン、栗島、佐々木、裏をつく、ここはホイスはありません。攻め込んでいく、マイナスボール、菅沢には通らない。ここは宮川がディフェンス、かなり深いところまで攻め込んできました浦和レッズレディース。栗島のクロスボール、前には菅沢、2人がかりで止めに行こうというところでした。ここでもプレッシャーをかけに行きます。前半からよく選手が動いています浦和レッズレディース。
ただそのあたりは集中力を持ってしのいでいる感じの日テレ東京ヴェルディベレーザ、どこ有吉、いやこのあたり本当に余裕を与えません。浦和レッズレディースの守り、ようやくここで村松、縦へのボール、植木が走っていきました。そして佐々木、ここに長船、もつれました。ホイッスルは吹かれました。ありました。ファールをもらったのは浦和レッズレディースです。ちょうどセンターサークルの中、南の蹴ったボール、ここでどこに対して菅沢のプレッシャー、有吉から縦へ、ここを狙っても奪います。塩越、久々に攻め込んでくる。長谷川から左へ遠藤、遠藤の前には2人、後ろへ有吉、下げざるを得ないか、宮川、そして三浦、ボールは右へ、クロスボール、低いボール、前には植木がいるが、こぼれたところ、なんとか南クリア。そして清水をかわす栗島、ここで菅沢のポストプレー、3人がかり。菅沢に対しては本当に人数かけて守ってきます日テレ東京ヴェルディベレーザ。落としたところ、いい出足で清水、失礼、水谷に後ろへ戻す。村松、さあ右から、ここは清水でしょうか、チャンスを迎えるか、日テレ東京ヴェルディベレーザ、こぼれてまだ拾っています。長谷川、高いボール、他キーパーへ。さあそれではハーフタイムの監督のコメントが入ってきました。浦和レッズレディースの森英二監督、前半0対0で帰ってきて OK、 もっとコーナーを取りに行こう、もっとボールを回していこうというハーフタイムの指示がありました。日テレ東京ヴェルディベレーザの中田雅人監督、オフの動きで相手を剥がしてしっかりボールを受けよう、もう一つ相手のプレッシャーを恐れるな、自信を持ってトライしようというふうに両監督のハーフタイムのコメントが入ってきました。村松、長谷川、宮川、ここで狙ってボールを取る浦和レッズレディース、かわしていこうというところ、左からグランダー、ボールが菅沢シュート、しかし山下好セーブ、よく飛び出た山下、徹底的なチャンスは浦和レッズレディース、菅沢ビッグプレーが生まれました。コーナーキックです。いやよく守る日テレ東京ヴェルディベレーザ、さすがに、まあ、2試合しか戦っていませんがまだ今シーズン無失点です。さあ塩越が右足のコーナーキックを蹴ります。浦和レッズレディース、いいボールがゴール、近づいてくるところ、クリアする、しかしそれ拾います、栗島、後ろへ縦へ佐々木が出す、まだこのボールを拾います、
栗島、水谷、まだ前線には選手が十分残っています。浦和レッズレディース村松をヘディングボレーですが、最後は清家、ボールが浮いたところ、まあ、ボレーで狙ってきました。後半出場の11番の清家紀子、ここまでは本当にしのいでいる感じの日テレ東京ヴェルディベレーザ。これゴールキックですが、もう菅沢が本当に近くまで行っています。それから7番の高橋花ももう前線にポジション取っています。ここで奪った、どうだ、シュート打ってくる菅沢、まだある、ゴール前押し込んだ、シュート決まりました。最後は高橋、ゴール前詰めていました。確認できたところで7番の高橋花ディフェンスラインにいたんですが、この後半は、まあ、フォワードのポジションにいた高橋アナ、今シーズン初得点、ようやく相手の守りを破りました。まあ、手元の時計で後半の11分、先制点はホーム浦和レッズレディス。攻めて攻めて、そしてここでようやく日テレ東京ヴェルディベレーザの固い守りをこじ開けました。あ、ここもちょっとミスになった、塩越、外にボールが出ています。いや、この辺りは得点を取って先制点を取って浦和レッズレディスがまた勢いが出てきました。ちょっと東京ヴェルディベレーザの方も収集力が今なかったか。これはクロスボール、ゴールキックになります。これで日テレ東京ヴェルディベレーザの方は攻めざるを得なくなってきました。また最終ラインから2トップ、今7番の高橋、それから菅沢、さあ有吉、いや、また菅沢が、いや、高橋が奪う、後ろ栗島、いや、この辺りは本当に浦和レッズらしい細かいワンタッチでのパス、小さなエリアを使ってきます。これがどうでしょう、長谷川につながるかどうか、戻します。三浦、村松から縦、長谷川、この辺りうまく体を入れ替えたかに見えたんですが、ちょっと足元滑りました。キャプテンの柴田、長谷川に対しては体を寄せていきます。まあでもボールを持てます。最後は体をまあスライディングするような形で守りを見せました佐々木。日テレ東京ヴェルディベレーザの選手たちはちょっと余裕を持ってプレーできていない感じ、それだけプレッシャーをかけています浦和レッズレディース。長谷川から右、清水でしょうか、走っていく南の対応、久々にしかし浦和レッズレディース陣内に入ってきました。宮川か、いや、二人がかりで奪う浦和レッズレディス、栗島、そのままボールが出ていきます。
後半から入ってきました浦和レッズレディース清家がだいたい右サイドバックあたりのポジションでしょうか。左に佐々木、真ん中に南と、そして長船、先制得点の高橋はまあフォワードのところのポジションという形です。ここに清家、ちょっと村松頭に当たりませんでしたが、これもパスがつながりません。ようやく先制して浦和レッズレディース、相変わらずただ自分たちのペースです。流れを渡しません。なかなかゴール前までボールを運ぶことができない日テレ東京ヴェルディベレーザ。三浦、ほとんどこの前線の植木とそれから小林にボールが渡りません。このようにパスを本当に回していきます。スルーパスで菅沢抜けようというところ、村松の対応、縦もう中盤省略して1本前へ走らせる、ここは小林か、追いついた、長いパスでチャンスを作ろうという、右から小林、後ろから後ろから来る、こぼれたところ遠藤もいますがクリアする、ここは外に出していません、塩越、ゴールキックになりました。ここも久々に浦和レッズレディース、ちょっと深いところまで攻め込まれましたが冷静な守り、なかなか中盤でパスが通りませんので日テレ東京ヴェルディベレーザも今は長いパスからチャンスを作りました。ここに塩越、攻め上がっていくのは清家ですが中に入れました。外に出ています、タッチラインの外に今出ています。このボールを奪う塩越、シュート打ってくるの村松に当たったか、いやここも山下、このボールがあまりいいキックではありませんでした。長谷川、また縦、いいところ、よく見ていました長谷川、そしてゴール前後ろから来るシュートって、これは際どいところ外れた、よく走り込んできていました。最後は小林か、右からまた長い長谷川優衣からの長いパスでした。最後はスライディングはゴール前、小林、先ほどと同じようにここもちょっと長いパスでチャンスを作ります。山下からまた前線へ、どこ、三浦、このあたりちょっとしたこのコントロールミスを狙っています。柴田、後ろから長船、強さがあります。さらにここに塩越、菅沢ポストプレー、ゴール前でボールを奪われません。
このボール最後は水谷が絡んでいきましたがゴールキックになりました。今日はずっとこのように菅沢、それから今先制点は画面の奥の方の高橋、相手の日テレ東京ヴェルディベレーザに守りからこのプレッシャーを与えています。選手の交代2人変えてきますか。日テレベレーザの方です。日テレ東京ヴェルディベレーザ、試合の方は続いていますがゴール前、どうやら切れたところで選手の交代がありそうですが、後ろからスライディング、これたりも激しい、縦高橋花、あここはホイッスルが鳴りました。倒されました高橋、どうでしょうか。選手2人はもう交代の準備をしていますが、2人変えてこようという永田監督、ただこのセットプレーの選手交代は後になりそうです。高橋とそれから塩越でしょうか、高橋が打ってきました、いいシュート、クロスバーに当たったか、跳ね返っている、詰めていきますがここはゴールラインに終わりました。いや素晴らしい高橋花、ものすごいライナーのシュート、キーパーさ、今のはダイレクトでクロスバーに当たりました。選手ここで交代します。ご覧のようにハイロのは7番の中里優、24番フォワードの木下桃香、変わるのは6番ディフェンスの有吉沙織、もう一人18番です遠藤純、2人の選手が交代。日テレ東京ヴェルディベレーザです。ですからフォワードの木下桃香前へ行きます。前線は木下、それから小林、植木と、まあ、点を取る布陣にやはりしてきましたか。中里はディフェンスの選手、ここ有吉、選手交代でちょっと流れを変えたいところですが、縦ワンタッチ、木下には通らない、狭いところ、最後は今どこ、三浦から長谷川、そして村松、ワンタッチ植木、清水です、パスがつながる、ここは植木、前には横2人、植木が突破していきますが、いい体の入れていきました南、ね、スタンドから大きなサポーターの拍手が沸き起こっています。ホームゲーム、今シーズン初めてのホームゲームになります浦和レッズレディース。タイトルを取るためには絶対に倒さなければいけない相手、今日の日テレ東京ヴェルディベレーザとの一戦、なんとかしかしこのベレーザ、こちらも同点に追いつく、そういう形を見せたいところです。左へ
木下。ここで後半に入って間もなく70分というところで飲水タイムが取られます。まだ上空は明るさが残っている。浦和駒場スタジアムです。依然として風が強く、今はご覧のようにバックスタンドの上後方旗が左から右へというような感じでしょうか。ですから浦和レッズレディースとしてはこれ風上での後半のゲームという形になっています。まあ、結構強いですから日テレのキーパーの山下彩香が蹴ったボールなども高く蹴りますとちょっと戻されるというような感じになりそうです。ご覧のような今日はずっと試合が始まる前からこういう風が吹いています。後半も残りが20分、高橋花のゴールで1点リードの浦和レッズレディース全勝同士の直接対決。サウエキ逆に走っていた清水あたりにパスがつながらない。ここに高橋バックヘッド、菅沢にはつながりませんか。ただ栗島、後ろから倒しましたがホイッスルが吹かれました。このあたりはうまい、この体の入れ方を見せました6番の栗島。清家が走っていく、まあ、元々は攻撃的な選手の清家紀子、右のコーナー近く宮川をかわしていこうというところ。このあたりは突破力があります清家。ただここはゴールキック、さあここは高橋をかわしてドリブルで運んでいく。ここは倒せました。栗島のファールになりますか。早いリスタート、植木、小林、左からまた選手が抜けていこうというところですが、小林ボール持ってシュート打ってきました。直接打ってきました。11番の小林理香子、ワンタッチでパスをつないでいきます。そして菅沢がこのサイドにいました。菅沢に対しては清水、このボールはゴールラインを割りましたがゴールキックです。今日は1点は取られましたがいいセーブを見せていますゴールキーパーの山下。またここでボールを取る、菅沢には渡らない。長谷川左足でボールを出す、いやこの辺りも速い守り、厳しいチェック。2番の長船、
囲まれていますから、ここも宮川としてはキーパーへ戻すしかありませんでした。村松、ちょっと痛んでいますが、高橋アナが痛んでいますが、今日はチーム待望の先制ゴールを決めました高橋アナ。フリーキックでもクロスバーに当たるというシュートがあります。ここはボールを返しました。まあ、まだ1点差ですから試合は分かりません。今シーズン3試合目にして初めての失点です、日テレ東京ヴェルディベレーザ。ホイッスルはありません。佐々木、このボールが相手に渡してしまいましたが、日テレ東京ヴェルディベレーザ右からまたこういうところでチャンスを作りたいところですが、高橋には追いつくかな。高橋逆サイド、大きな展開を見せます。セイクです。そして塩越、2人で追い込んでいこうというところ、これでも前へしっかり出します。ここに後半が入った中里がいます。最終ラインの前あたりでしょうか。2020シーズンのプレナスなでしこリーグの一部の第3節、全勝対決、浦和レッズレディースと日テレ東京ヴェルディベレーザ1対0。後半に入って浦和レッズレディースの高橋の先制点、その得点1対0とリードしています。ホームの浦和レッズレディース、中里、清水からまた最終ラインへ村松、三浦からキーパー山下、ここからなかなか前へボールがいかない。どこ、ここに木下、木下も前を向かせてもらえません。しっかり体をこの辺りは入れてきます。強さがありました長船。清家ワンツー流れるようなパスワーク、なんとかここは三浦足を出しました。そして奪う長谷川、小林が右足でいく、その小林裏へ出すパスですが、ちょっとコントロールが正確さがありませんでした。まあただしこの長谷川優衣のパスもかなり神経を尖らせています。守る浦和レッズレディースコースをしっかり消しています。浮かせたボール、ここに木下、柴田から、まあなんとか日テレ東京ヴェルディベレーザもこう前へボールを持っていこうという形にはなってきていますが、それでも中盤からもっと前線いい形を作りたいところ。村松、清水、ここまで植木がちょっと下がって、長谷川、もう一度組み立て直すしかありませんが、長いパス、これが通る、後ろから清水がオーバーラップか、これがマイナスで折り返せるかどうか、折り返してきました。コーナーキック、久々に右サイドでキレのあるアタックが出ました日テレ東京ヴェルディベレーザ。コーナーキックを取ります。
さあ植木がキッカーとしていきました。ここは1点取らなければいけませんので人数をかけたい攻めを見せたいところです。このボールちょっと逃げていくボールですがゴールから跳ね返したところもう一度セカンドボール植木ここから縦へ高橋が前に一人います。左に来ています宮川ここも縦バスこれはオフサイドはありませんか。惜しくないのか。小林旗は上がっていませんでしたがキーパーよく出ました。池田今も縦の1本のパスからチャンスを作ろうというところでした。ここはパスが流れていきます。80分が経過しています後半。中里は大きくキーパーへ戻します。ここに植木が塩腰をかわしていこうというところですがここでパスになるか。高橋ゴール前には菅澤がいるが体を張っての守りがありました。いや今のはどこ、これ高橋抜けていればまた大きなチャンスでした。浦和レッズレディース、しかしセットプレーのチャンスをもらいました。コーナーキック塩越がキッカーとしていきます。2点目が取れるかどうかというところですが最終ラインから例によって長船それから南ゴール前へ。2点目を期待するメインスタンド浦和レッズサポーターの拍手。塩越カーブがかかるキーパー難しいところですがよく出ました。得ました。そしてここでカウンター。早い攻めを見せることができるかどうかですがちょっとこのパスがまた緩くなった。小林へのパスですがよく水谷が戻りました。カウンターを許しませんでした。三浦から右へ清水ダイレクト跳ね返ってきた。もう一回村松中央へ持ち守備の体系はできています。浦和レッズレディース手前へ。ここは植木が勝負に来ましたがよく見ています。高橋から塩越あうまい相手のスライディングしたところをうまくこの足元のコントロールかわしました塩越。あここはタッチラインから外にボールが出ました。東京ベルディ日テレ東京ベルディベレーザボール。後ろからまたチェックが張って相手のパスを奪いました。高橋前へ菅沢が走っていく。ここはホイッスルが吹かれました。突破に行こうという高橋に対してのファール。これまたいいところで浦和レッズレディースはフリーキックのチャンスを得ました。
またボールのところには高橋とそれから塩越がいます。先ほどのこの高橋のフリーキック、クロスバーに当たるという惜しい豪快なしかしシュートがありました。今度はこの感じだと塩越が蹴るのかなというような感じはあります。前に立っているのは3人です。直接狙うかあるいは頭に合わせるか。高橋がまた行った。いや先ほどと同じように強烈なシュート、今度はやや浮いてしまいました。まあでも破壊力抜群のシュート。浦和レッズレディースのラインも本当に高く取っています。そしてこのようにボールを取る左足、高橋が走っていきますが、これはゴールラインを割りました。選手の交代があります。日テレ東京ヴェルディベレーザ15番の宮澤ひなたが入りました。9番の植木に変わります。宮澤ひなたが入ってきました。86分になろうという時間です。そのまま宮澤ひなたは植木と同じように前線のポジションです。長谷川、宮川、2人でこのように囲んでボールを取ります。浦和レッズレディース、長谷川とまた宮澤です。ここで村松、そして外の清水ですが、ここまた時間がかかっています。出しどころがちょっとない。日テレ東京ヴェルディベレーザ、うまくここはかわす清水。さあこの中に入ってきて後ろから縦ボール出す、さらに裏、ここは宮崎が行きましたがフィニッシュまでは持っていきませんでした。先ほど入ったばかりの宮澤、さあ試合残り時間も後半少なくなってきました。ここは菅沢は3試合連続ゴールなるかどうかです。ここは浦和レッズレディースボールになります。パスが通る柴田、まあ、急ぎたいところですが、日テレ東京ヴェルディベレーザ逆にここは時間をかけてきます。こういう細かい地域での小さなエリアでのパス回し、ボールを奪われません。右のコーナー近く、時間をかけてそして自分たちのボールにします。ゴールキック、
もう90分まであと1分を切っています。長いボールん宮沢、しかしここはそのまま宮沢が行く。ゴール前クロスボール、大きく前線へ。これも跳ね返していきました。もう時間がない中でどうやって前へ運ぶか。アディショナルタイムの目安は3分台です。まあ、まだしかし時間はある。日テレ東京ヴェルディベレーザ、小林ワンタッチ、その足元のボールうまくコントロールできませんでした。逆にここはまた高橋アナ、菅沢が働きかけてオフサイド、旗が上がっています。まあ、ただここはもう浦和レッズレディースとしては時間をかければいいわけですが、前線からのハイプレスはまだまだ続いています。浦和レッズレディース、そしてディフェンスラインの裏へ長いパス、落ち着いています清家。まあ、1点リードしているというこのあたりは余裕もあるんでしょう。本当に今日はしかし自分たちのサッカーを見せています浦和レッズレディース。ここは自分たちまた浦和レッズレディースボールにしました。時間だけが過ぎていく感じ。高橋が縦へ出しますが、さあこれ宮沢左足で、宮沢グランダルゴール前だ、こぼれています。最後は小林あたりが飛び込んでいきましたか。まだ続いています長谷川、ここで取りました水谷。浦和レッズレディース一気に前線は高橋だけ。ここはでも外にボールが出ました。早く始めたい、そしてゴール前まで持っていきたい日テレ東京ヴェルディベレーザ。ただそうは本当に今日はさせてくれません。長いボール、ここは南のクリア、前にいる菅沢。アディショナルタイム目安を3分台が過ぎて、ここでホイッスルが吹かれました。1対0、今シーズンホーム初戦、浦和レッズレディース全勝対決を制しました。女王日テレ東京ヴェルディベレーザを破りました。この大戦節からサポーターの皆さんがスタンドから声援を送ることができますが、今シーズンそのホーム初戦で浦和レッズレディースが見事な試合内容で日テレ東京ヴェルディベレーザを破りました。後半に入って最後は高橋花の決勝ゴールが決まりました。全勝対決を制した浦和レッズレディース、これで3連勝。敗れた今シーズン初失点の日テレ東京ヴェルディベレーザ、初黒星でこれで2勝1敗ということになりました。
2020シーズンのプレナスなでしこリーグは新型コロナウイルス感染拡大防止の対策を取り、観客を入れて開催する予定です。開催する観客席や指定席、自由席の設定、当日券販売の有無など通常とは異なる運用となりますので、ご来場の際は事前にホームチーム各クラブの公式ホームページでご確認ください。またなでしこリーグ公式 YouTube チャンネルでは一部リーグの全試合を生中継で配信しています。2020プレナスなでしこリーグ一部第3節、浦和レッズレディース対日テレ東京ヴェルディベレーザの一戦は1対0で浦和レッズレディースが勝って3連勝を飾りました。実況は柴崎宏でお送りしてまいりました。この後は表彰式とヒロインインタビューがあります。表彰式が始まるまでしばらくこのままでお待ちください。0-0 で入ってきてくれれば、なんとか、
攻撃面でいうと、もう少しボール回せたらなとは思っていたんですけども、なかなかベレーザさんなんてことは許してくれないので、もう少し前に強い選手、パワーのある選手を置いて、そこを起点にしてっていう感じで、やらせてもらいました。そして今日からファン、コーナーの皆さんが見守っている中での試合となりました。最後に今シーズンの抱負をお願いします。抱負は、一つでも多くタイトルを取りたいなと思っております。よろしくお願いします。こんなに多くの、ファンの方々が、見に来ていただきまして本当にありがとうございます。待ってて本当に嬉しいです。ありがとうございました。チーム全体頑張ります。